黒猫アマズライトチョッピーせーの黒猫チャンネル、イエーイ。幼虫のね、拡大画像なんですけど、目どこだ？幼虫の目？はーい、どうもこんにちは、黒猫チャンネルの黒猫でございます。ありがとうございます。今日ね、外雪降ってるんですよ。ところがね、積もるほどね降ってはないんで、まあ少しだけ積もってたけどね、雪だるま作ったりとかそういうのはできなかったですね。うん、はい、今日はねこれをやっていきたいと思います。ちょっと重たいし画面揺れますよ。よっこらちょっと、はい、これです。これはね、レギウス、オオツヤ、クワガタの産卵セット、金賞産卵っていうやつですね。レギウスくんなんですけど、12月7日に産卵セット組んでまして、だいたい2ヶ月経ったんでね、出してみようと思います。結構長い間ね、禁止ブロックの中に潜ってたんでね、まあ20匹ぐらい産んでるんじゃないかなと思うんですよ。はい、ということでね、今日はこれをやっていきたいと思います。今日も頑張っていきましょう。おー、見てください、穴開いてますよ。まずはね、こいつを取り出す。おお、おお、やべ、ちょっと待って、これマットつきまくってるから、とりあえず違う容器に一回出そう。こっちに出そう。で、マット一回落とす。すっげー、レギコちゃん大丈夫かな。レギコこっちにいると思うんだけどな。よいしょ、レギコ、あれ、レギコいないな。餌食ってたからこっちにいると思ったんですけど、金賞の方に入ってるみたいですね。うん、こっちにはいなかったです。いたいた、レギコここに隠れてる。レギコちょっと出てきて。レギコちゃん大丈夫？あ、大丈夫。がっつり入ってるけどね。もうお前産まねえだろ。ちょっとレギコ出てきて。うわ、出てこれないね。しょうがない、割り出しながら行きましょう。産んでくれてると思うんですけどね、どうでしょうね。ここすごい穴開いてる。いや、硬いね。瓦ブロック。硬いですよ。これは割り出しも困難を極めそうだな。硬い。幼虫がいるところは食ってて柔らかいと思うんですけど、硬いです。いるかな？産んでないとかいう可能性もあるっちゃあるんですよね。ん？この穴はなんだ？あ、あ、いた、幼虫だ。でかい。でかい、もうでかくなってる。うわ、うわ、でかい。ちょっと、うわ、あ、潜ってる潜ってる。お、でかい。うわ、すげえ、でかー。よし、一匹取れました。でっか、もうだいぶでっかくなってる。おー、産んでましたね。とりあえず一時保管のやつに入れたんですけど、ギリギリ入ってるぐらいの大きさ、半端ない。これは産んでるな。問題は何匹出てくるかってとこなんですけど、レギコ、はい、レギコ出てきた。レギコありがとう。よし、出てきて。
はい、レギコちゃん、生還でございます。ね、結構ゼリー食べにね、出てきたからね。うん、大丈夫だとは思ったんですけど、ね、無事に出てきてくれました。よくやったよ。何匹取れるかな？ここにも幼虫がいて、食ってます。これも結構なデカさ。うわ、慎重に行かなきゃいけないけど。むちゃくちゃむずい。硬い。硬いっすよ、河原菌糸。でももう昨日のようなことはね、もう二度とごめんなんで。出てきてほしい。よし。出てこれ。硬い。硬いっす。うわ、でっかい、お前、でっかいわ。はい、出てきてくれねえかな。なんとか出てきてくれねえかな。ちょっとスプーンで。よし。あ、うわー、しまったー。共食いしてるわ。今ね、頭見えました、別のやつの。共食いしたみたい。これ、共食いしたのか、脱皮かもしれないな。ああ、脱皮だと思っとこう。共食い、あんま考えたくない。でも、クワガタの場合、結構共食いするんでね。ほらほら、いっぱいいる。お、だいぶでっかくなって。うわ、やばい、お前ら。お前らやばいわ。品種産卵、バッチグーじゃないですか。よし。よし。はい、はい、はい、でっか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 い。ここにもいたよね。ほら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 。はい、出ておいで。はい、出ておいで。よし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 。よしよしよし。今4匹目ですね。20匹ぐらいが理想だったんだけど、どうだろう。10匹ぐらいかもしれないですね。このペースでいくとね。思ったほど産んでないのかな。お、いたいた。今2匹見えてますよ、ここどこ、ほら。おっしゃ。おっしゃ。お、なんか慣れてきた。おし。ギャ、これも脱皮か。あ、脱皮だわ。脱皮直後。ちょっと。あー、柔らかい。脱皮後だから柔らかい。はい、5匹目です。ここにもいるよ。この菌床産卵の最大のメリットはね、すぐにね、菌床を食べさせられるっていうところなんですよね。これはやっぱね、メリットですね。はい、6匹目です。はい、卵とかもひょっとしたらあるかもというところで見てたんですけど、ない。ないですね。そっか、ちょっとね、物足りないかな。物足りないんでね、もう一回産卵セットの方は組んでみたいと思います。はい。ね、せめてもうあと10匹ぐらいは産んでくれるんじゃないかなと思うんでね。
もう一回再ペアリングしてね、サンラセット組んでいきます。幼虫のね、拡大画像なんですけど、目どこだ？幼虫の目？ちょっと見た感じでは見当たらないんですけど、目は？どこにあんの？あー、動いてる動いてる。どれが目だろうね。うん、ちょっとすごく謎な感じなんですけど、どうなんでしょう。目ないのかな。幼虫って目なかったっけ。素朴な疑問ですねこれ。わかんない。あれ、この黒いところが目なのかな。いや、ちょっとわかんないですね。勉強不足だな。幼虫って目ないのかな。あー、うんこした。結果発表ということで、幼虫の数じゃーん、8頭でした。とっても物足りない。たまたまですね、これ瓦ブロック詰めたボトルがね8個あるんで、この子たちは早速ね800ボトルの方に入れちゃいたいなと思います。いやー、物足りないということでね、もう一回ペアリングしてね、サンラセット組む。それでね、もう少し産んでもらおうかなと思います。多分産むでしょう。はい、またよかったらね、感想なんかを聞かせてください。黒猫チャンネルの黒猫でした。ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。